平子雄一です、岡山県出身、現在東京都在住でサッカー制作活動をしています。制作の、コンセプトは、植物と、人に、との関係、に関する、作品を作っています。関係における曖昧な部分とか、興味深い部分というのを自分でピックアップして、紹介して作品の落とし込んでいきます。画材は、アクリル絵の具です。いろいろメーカーあるんですけど、僕3種類使ってます。スクールガッシュ、これも学校の子供がその通り使うような、安い絵の具です。大量に使えるやつですね。で、その次の、段階だとこのアムステルダム、これは海外のブランドですね。同じ使ってます。で、もう一つこれは、ホルベインガッシュです。全部光沢ないです。アクリルガッシュってやつです。で、なぜ3種類使ってるかというと、サイドが、一番いい中くらい、サイド悪いんです。発色は良くないですね。これはいっぱい塗れるけど発色良くないです。ただ発色良くないっていうのも僕の中ではその一つの、技法として、使えるところなので、なので、まずそのサイドをそこまで強くしたくないところっていうのをこれで細かに塗っていって、その次でさらに、ちょっと強調したいところをこれで、塗ります。まあ、こことかはですね、わかりますか。で、まあ、ベースは大体これで塗ってます。でも前にやったからといってサイドを上げたいってわけじゃないので、そのあたりもコントロールしながら、あとは、まあ、混ぜたりして、混色したらやっぱりサイド下がるので。でも、大きく2種類ですね。ぶたげ、硬いやつですね。と、柔らかいスナイロンとかですね。かすれとか出すときは硬めの筆で、ベタッと塗りたいときは柔らかめの筆ですね。あとは自分で先をカットしたりして、特殊な形状にしたりして描いてます。まあ、そのペインティング、いろいろ種類が、まあ、いろんな方それぞれ、独自で技術作られてやってると思うんですけども、僕は特にその具象なんで、具象だし、海外的にはその、七っていうか、そのが抽象よりは強調されない絵だと思うので、だけど僕その七があるのがすごい好きだし、まあ、かすれた様子だとか、色が混ざり合ったところとかも好きなので、そのあたりはしっかり、出して、行きたいと思っているので、いろいろちょっとこすったり、消したりしながら描いてます。その登場するアイテムっていうのは一応、人とか社会と、植物や自然の、関わりの中で、まあ、キーとなるアイテムっていうのをピックアップしていってるんですけど、花瓶とか壺とかって結構描くんですけど、これは面白くて、その、まあ今ある花瓶とか壺っていうのは、大きく分けると美術的な鑑賞用のもの と、機能的なその植物を、生かすものであると思うんですけども、まあ、最初はそもそもその、まあ、機能的なとこから始まったと思うんですけども、物を入れたりとか縄文土器とかそうなんですけど、そこからスタートしていって、要はその植物を生かすためだとか、利用する目的で開発されたものが、美術的なその、装飾とか、価値を、持ってきて、その独自の発展をしていった様子がすごく面白くて、もともとの目的っていうのからどんどん違うものに変化していって、ただそこにはやっぱり植物と人の関係っていうのがあって、ただどんどん関係が曖昧になってきたり、していってる様子っていうのが面白いなというので、アイテムとして選んでます。最初の時点でそもそもその国内だけでやっていくっていうつもりがまずなかったので、学校もイギリスですし、そうですね、そこがスタートなんですね。で、僕が個人的にどんどんそのギャラリーに対してアプローチしていって、いろんな発表の場所っていうのを出していったんですけど、
もうその僕のそのテーマとしている植物とか自然と人の関係っていうのはどの国に行っても必ず存在することですし、まあ、見てわからないっていうことはまずない。皆さん何かしら感じることがあるっていうのが一つ面白い、ところだなと思ってたんですね。でそういう、共通言語的な要素があるものっていうのを、違う地域でやることによってどうなるのかなっていうのをちょっと見たかったっていうのもありますし、でやっぱりその僕が、岡山で生まれ育った時から、次にその留学したイギリスに行った時のその植物と人の関係、自然との関係もやっぱり違いましたし、さらにそこから東京に移ってきた時っていうのと、その時にもやっぱりそのちょっと違うなと思ってたんですね、関係っていうのがとか意識ですね、皆さんが持ってる意識っていうのが実際やると全然違って感じ方が、例えばその日本みたいにその、アミニズムとか、まあ、進歩的な考え、植物に対してのその、まあ、なんか超越した存在みたいな、バックグラウンドがあるところだと、まあ、日本とか北欧とかフィリピンとかだと、受けやすいっていうか、勝手にちょっとリードしていって、何かその読み解く糸口を見つけていくんですけど、そうじゃないキリスト教とか、中東とかですね、とかその宗教色が強いところとかだとまた違う読み方をしていくっていうか、排除する対象としてちょっと最初スタートしていって解釈も違うっていうのも面白いなと思います。そうですね、僕自身そのすごく作風を変えたわけじゃないですし、まあ多分その波があって、皆さんが見たいっていうか求めてるものっていうのと僕が作ってるものこう波があってバチッと今重なって、すごく受け入れやすいっていうか、もっと見たいっていう状況になったのかなと思ってます。でこれっていうのも多分そのまあ植物とか自然とかに対する意識っていうのも多分、皆さんの中でちょっと変わってきててっていうのもあるかもしれないです。だからそういうのも読み解いていくと僕は面白いなと思います。クロスしましたね猫と、まあ、犬も好きなんですけど、よく描きます。まあ、彼らはもともと自然に住んでた動物で、それで、まあ、人間と一緒に住めるようになったっていうか、住むようになって、ただまあ帰ろうと思えば帰れると思うんですね、自然に。なんでその存在として僕の中ではその自然とこっちの人間の世界を結構クロスできる存在なのかなと思ってます。僕その、お話ししてる感じでは多分明るい感じだと思うんですけども、ただ全く明るくないっていうか、多分おそらくそうなんですよ。友達もほぼいない、別にそうなんですよ本当にまずその誰かと一緒に仲間を作れないというか、みんなで行動できないっていうか、そうなんですよ昔からそうで、やっぱり子供の時ね、皆さんそうだと思うんですけど、グループがあって、仲良しグループがあって一緒に遊んだりとか出かけたりとかしてたと思うんですけど、僕どれにもやっぱ属せてなくて一人だったんですね。でかといって仲良くないかって言ったら、別にどこでも入っていって、そのこういう性格なんで入っていってうまくやってるっていう感じです。別にその端っこに座ってたわけじゃないんですけど、でももともとそういう性格なんで、やっぱり一人でいることが多いんで、一人で考えることも多いですし、そうなんです。ただそうですね。あとはその、まあ、僕多分そんなに誰もいなくても生きていけると思うんですよね。なんていうこれはちょっと失礼かもしれませんが例えば、まあ、無人島に10年間一人で暮らしていくって多分暮らせるんですよね。それぐらい多分内向的なんでしょうね。内向的ですね。だからまあまさにその自分だと思います。その2つその反するものが共存しちゃってるっていうか、一見その楽しくて明るい感じっていうのもあるし、別に喋らなければ家に喋らなくても大丈夫っていうのもあるっていうので、そのなんていうかオープンじゃない部分っていうのが混ざっていると思います。アートって何が面白いかわからないっていう人多分多いと思うんです。なんとかしていかなきゃなと思ってるところなんですけど、でなぜ面白くないかっていうと、あれなんですよね、見方がわからないっていうのがまず一つあると思います。ただ見方は自分で決めてくれていいんですね。本当はこうだからいいとかこうだから悪いってないんで、直感的に見てもらっていいと思います、基本的には。であとその
でそこで判断してるんですね、自分の中で。で、あとはそのあれなんですね、そのサッカー、まあほとんど、まあ、そうじゃないサッカーもありますけど、ほとんどのサッカーっていうのは独自にそのスタイルを確立していってるんですね。これ、やってる存在ってあまり他にもなくて、やっぱりその必要だから作るっていうのがあの、まあ、ほとんどの、営みっていうか、あの、まあ、病気を治すために薬を作るとか、あの何か便利するために速く走るものを作るとか、そういうので皆さんの創意でやってるっていうかことが多いんですけど、アートに関して言うと、あの自分自身も必要かどうかわからないけど、すごく情熱を注いで独自のものを作ってるっていう感覚で作ってるんですね。だからもうそこを楽しんでもらうっていうか、なんていうか、それを見た時に自分が何を感じるかっていうところを大切にして、もう全然必要ないっていうパターンでもいいですし、この作家のこれはなんかすごいバシッとくるものがあるって、それでいいんです。それだけでいいんで、まずそのしっかり見てもらって、でなぜその自分のところにあのすごくなんとか感動が来たのか、訪れたのかっていうのを考えてもらえればいいのかなと思います。